みんな輝き幸せ感じる健康都市をスローガンに掲げる大府市、その未来は若者たちに託されています。今回は市内にある4つの中学校の代表者と久野市長が大府とその未来について語り合いました。大府中学校生徒会長中井玲二さん、将来は医療関係の仕事に就きたいと日々頑張っています。大府西中学校生徒会長原田由香さん、海外のことに興味があり、今一番の関心事が国際交流なんだそうです。大府北中学校生徒会長山田博樹さん、スポーツが大好きで将来はスポーツに関わりのある仕事を目指しています。大府南中学校生徒会長内野篤人さん、サッカー部に所属し将来はプロのサッカー選手を夢見ています。今日は皆さんお集まりいただきありがとうございます。今回は中学生の皆さんに大府の未来について久野市長とたくさんの意見交換をしていきたいと思います。久野市長、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。では、早速ですが久野市長、一言新年のご挨拶をお願いいたします。はい、皆さん明けましておめでとうございます。新しい希望に満ちた良いお年をお迎えになったことと思います。新年早々将来のある皆さんとこうして素晴らしい話し合いができることは大変嬉しく思います。まずは皆さんが今一番興味のあることを教えていただきたいと思います。僕はオリンピックに興味があります。6年後に行われるオリンピックを自分の目で見れると思うととてもワクワクしました。自分の周りからオリンピックに出場する人が出るかもしれないということにも興味があります。私は国際交流に興味があります。英語が好きで将来は海外旅行にも行ってみたいと思っています。僕はスポーツで陸上が特に興味があります。体を動かすことが好きで陸上をやっているからです。部活は陸上部に入っていて長距離をやっています。スポーツを見たり行ったりすることは好きですし、将来スポーツ関係の仕事に就きたいと思うからです。4人のうち3人がスポーツに関心があると答えています。スポーツや健康に力を入れている大府市は、おととし全国でもオリンピック金メダルの街として注目を集めました。そんな中、共和地区では金メダルの街をキーワードに町おこしに取り組んでいます。お待ちどうさまです。こちらが共和の金ちゃんチラシです。続きましては、町おこしとして大府が取り組んだ方がいいというふうに思うようなことを皆さんからぜひアイディアを聞かせていただきたいと思います。そうですね、僕の願望なんですが、サッカースタジアムを作ってほしいですねたくさんの人が参加できるようなウォーキング大会とか、そういうのも活発に行うと、こうちっちゃい子もこうおじいちゃんおばあちゃんの方とかもみんなが参加できていい運動にもなると思います。大府市はね、健康都市を目指してますから、で特に今年は新健康大府21プランというのを作って、大府市民が健康になるように、そして大府の健康都市というのは大府市民の健康と町の健康を目指してます。この両方から健康を作っていきたいと思ってます。内野さんはどのように？そうですね、はい、農業が盛んな市だと思いますね。ブドウでしたり、よく栽培しているのを見かけます。ちょっと難しい質問をします。農業、大府の農業をアピールするには、どのようなアイデアが皆さん考えられるでしょう？地産地消から始めて、今はインターネットの口コミなどでも広がるので、そこでアピールしたらいいと思います。地産地消というのがとても大事ね。例えば、ゆるキャラを作るとか、
ね、結構最近ゆるキャラっていうのよく見ますが、皆さんはどのようにお考えでしょうか。農業アピールです。ゆるキャラオーブに一つあるの知ってますか。あのオブちゃんっていうのは、うん、知ってますか。あれはあの、まあ、一応オーブの頭はオーブの格好しててね。やっぱ先ほど言ってたゆるキャラっていうのは、うん、僕もとてもいいかなと思います、うん。まあ、農産物なんかでゆるキャラをね、例えばブドウをこうあれしたりみたいなね。ブドウどうでしょうね。そういうのもいいかもしれないね。あ、ブドウどうでしょう。面白そうです、ね。内野さんどう。紫色？紫色。それか黄緑色。なんかね。面白そうです。面白そうですかね。今回集まった4人には、事前に市長に聞いてみたいことや提案したいことなどを聞いてみました。市長さんは、どんな学生時代を過ごされましたか。ちなみに南中の内野さんからはこんな意見がありました。どうか一斉挨拶運動の機会を増やしてほしいです。地域との交流を盛んにすることで、まあ、明るい大串になったらなと思います。あの挨拶ね、これがとても大事だと思うんです。で、うん、去年からだったかな、あのキラキラ運動っていうのをあの大部市は始めたんですね。これは保育園から小学校中学校ずっと通して挨拶ができるように、そして場所もね、学校だけじゃなくて家庭と、それから地域社会と、そういう場所のどこの場所でも挨拶をするようにという、そういう場所の広がりと、から年代を通してずっと挨拶をするようなという、そういう運動を今やってるんですよね。ですからこれをきちんと定着させてね、そうすると大きくなっても挨拶をするようになりますからね。南中は地域の保育園と連携し、独自の挨拶運動に取り組んできました。子どもから大人、高齢者まで地域全体で安心安全な町の実現を目指しています。そこで最後にオーブの未来について若者たちの意見を聞いてみました。僕は若い人から高齢者までみんなが安心して健康で暮らせる町であってほしいと思います。先日西中でシティマラソンのための清掃活動を行って、ゴミがなくなった時の街はとても気持ちが良かったので、ゴミが落ちていない街になるといいと思います。僕はどの世代の人も安心して暮らすことができるような事故や犯罪のない街ができるといいなというふうに思っています。僕は安全で過ごしやすい街になってほしいと思います。事故なく犯罪なく呼びかけしたり PR すると良くなると思いますね。皆さんがおっしゃったように、まず一人ずつ一人一人がね、いい街にしよう、ゴミを拾おう、幸せに暮らそうという、そういう思うということね、そしてそれを近所地域社会、この人たちがそういう気持ちになるということね、これはとても大事だと思うね。そしてそういうのをまとめたのが私たち市役所、行政がまたあのお手伝いしたりね、市民も地域社会も町全体も同じ方向に向かっていい町にしようという、そういう努力を続けていきたいと思いますね。いろいろ楽しかったし、市長さんと話すことができて本当に良かったです。喋っていくうちにやっぱり自分もオーブのことがいろいろ好きな部分もあるんだなっていうのを再確認できたっていうのもあると思います。他の中学校の生徒さんの意見も聞くことができて、とても貴重な体験ができました。なんかオーブのことをこう見つめ直す機会になりましたですかね。はい、また見直していきたいと思います。2014年、大府市はこれからも若者たちの声に耳を傾け、より良い街づくりを目指していきます。